いじゃん。どうしたの？ちゃん。それでああ、それで元気ないんだ。でもなんでそんな東大にこだわんの？お兄ちゃんみたいになりたいんだもん。そりゃあなたのお兄さんは特別だよ。頭良かったよね。でもお盆休みだよ。それにマリはあんなに絵が上手なのに。そっか、なかなか成績上がらないんで焦ってるんだ。でもなんで絵を描かないんだい？美大に行くんじゃなかったの？私、お兄ちゃんみたいになりたい。どうして他人になろうとするんだい？自分は自分でしかないんだよ。僕の誕生日にマリがくれた金子みすずの刺繍覚えてる？私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんの歌は知らないよ。鈴と小鳥と、それから私。みんな違ってみんないい。ね、だからマリはマリでいいんだよ。小林少年のこと少林少年ってあいつばっか。あれマリじゃん、珍しいな。あいつ最近東大行くっつって勉強ばっかしてるもんな。東大はさすがに無理だろそりゃ兄貴は東大通ったけどさ、ありゃ特別だったもんな。なんか兄貴が死んじゃってから変わったよな。私ちょっと行ってくる。じゃあね。おう。マリ。ねえ、今日の祭り一緒に行こう。今日はもう送り火。お盆ももう終わりだよね。
青いお空の底深く、海の小石のそのように、夜が来るまで沈んでる。昼のお星は目に見えぬ。見えぬけれどもあるんだよ。見えぬものでもあるんだよ。大丈夫。見えないけどずっとそばにいるから。お兄ちゃん。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないが、飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥と、それから私。みんな違ってみんないい。